大きく変化する長崎県を、しかとご覧あれ。ふるさとがぐっと身近になる、身近な長崎。皆さん、全国トップクラスの産出額を誇る長崎の農作物といえば、一番有名なのは琵琶で、全国1位ですよね。バレンシュやイチゴ、アスパラガスなども上位に入っていますよ。長崎県では新たに農業を始める人が増えているんだけど、中には県外から移住して農業を始める人もいるみたいだよ。誰か詳しく調べてくれないかい？はい、私が行ってきます。まずは県の担当者に話を伺います。大久保さん、県内の新規就農者の現状を教えてください。長崎県の新規就農者の数は増加傾向にあります。ここ数年は毎年200人以上の方が新たに農業を始められています。そのうち UI ターンで長崎県に移住して農業を始める方も毎年40人程度と一定数いらっしゃり、移住就農を選ぶ方が増えてきているのを実感しています。県では新しく農業を始める方に対してどのような支援を行っていますか？はい、相談窓口として長崎県新規就農相談センターを設置しています。専門の相談員が農業を始めるにあたって必要な準備や利用できる制度などのアドバイスを行っています。また県や市長、JA などが就農に向けた技術や知識を学ぶ研修体制を整えており、就農希望者のニーズに応じた研修を受けることができます。この他にも研修中や農業を始め方への資金の支援、就農後のフォローアップなど幅広い支援を実施しています。もうすけさん、支援制度を活用して移住就農をした方を訪ねてみてください。早速行ってきます。壱岐市でいちご農家を営む松島さん、出身は長崎市で、福岡県で就職後、結婚を機に壱岐市へ移住しました。農家になろうと思ったきっかけを教えてください。長年いちごの指導員をしていた主人から、自分でいちごを作ってみないかと勧められ、いちごが大好きな子どもたちに自分が作ったいちごを食べさせてみたいと思い、就農することを決めました。実際にいちご農家さんの下で1年間働きながら実践を学び、それと同時に座学で農家になる前の心構えや経営面などの講座も受けれることができて、とても充実した研修制度だったと思います。福岡では通勤に時間がかかっていましたが、今ではその分自分の好きなことに使えるようになりましたし、子育ての面でものびのびした環境で子どもたちが生活できるところが魅力です。将来の展望を教えてください。今は主に生花でいちごを出荷していますが、今後はドライいちごや冷凍いちごなど加工品にも力を入れて、より多くの人に私が育てたいちごを食べてもらいたいと思っています。 YouTube チャンネル長崎で農業を始めようでは、新たに農業を始めた人たちのインタビュー動画を公開しています。また今回の内容は全世帯広報誌伝える県長崎1月号にも掲載しています。ぜひご覧ください。県の支援制度を利用して農業を始める人がどんどん増えると嬉しかー。しかだけに。